始まりました。チビテレいいっすか見せて。村ちゃん。なんと紫スポーツライダーの、星野文香と田中幸がこの度紫スポーツ YouTube チャンネルで番組を持たせていただくことになりました。一発目なので、はい、ちょっと自己紹介とか、私たちは、まあプロスノーボーダーで冬場は活動してます。スノーボーダーです。はい。でオフシーズンプロスノーボーダーって何してるのっていう意見もあると思うので、うん、まあ、ふーちゃんはどんなオフシーズン過ごしてる？私は、新潟県出身で米どころ農家に生まれて、うん、農業、あと昔やってた最近ゴルフよいしょにハマってます。あと動物が好きで動物チャリティーキャラキャラ、動物の活動したり、あとはオフトレ施設でもちろんスノーボードをして、まあレッスンだったり、結構みんなで冬のためにつながるイベントを作って、まあ、イベントしたり。あちゃんは？私も農業をしていてまだ見習い中です。で、FM 軽井沢でラジオのパーソナリティをゲストでね来てくれたこともあってしてます。ハッピーラジオ、ハッピーラジオ。あとは登山が好きなので、まあ、結構こう冬場だけじゃなくて、私もこう冬のお客さんをまたこう夏にもつながりをつながってもらえるように、うん、まあ、登山イベントだったりとか、夏場もこう山の環境を生かして活動したりしてます。まあでもあれだよね、一年中山行って、土いじって、人と遊んでみたいな。そう、なんか結構このオフシーズンに、まあ、ノミニケーションじゃないけど、いろんなところにゲレンデさんとかに会いに行ったり、お酒を飲ませてもらったりしながら次のシーズンのイベントごとというか、打ち合わせをしているっていうシーズンですよね。なんかでも私たち、こんにちは、こんにちは、こんにちは。先シーズンはふーちゃんと北海道にも撮影トリップに行って、 それも結構紫スポーツの、そうそうそう、ね、ショップの方とかにもお世話になったり、ライダーにも、なんか北海道エリアのライダーってなかなか最高だった、ね、選べないから、なんかさ、知らない土地だから結構ビビっていくわけじゃん、なんか怖くて、うわ、なんか北海道かと思いながら行ったら、みんなすごいあったかくて、本当にお世話になりました。今年も行くのでよろしくお願いします。この二人をよろしくお願いします。村ちゃんに出てくださいぜひ、はい、うちらだったりスノーボードだったり、いろんな人だったり、旅だったり、食だったり、いろんなことを村ちゃんで伝えていきたいなと思いますので、よろしくお願いします。せーの、村ちゃん。